こんにちは。ご視聴ありがとうございます。今回は今見られそうな中国や韓国の歴史ドラマのご紹介です。このチャンネルは国内や海外のドラマや映画などについて紹介する動画をアップする予定です。もし面白かったらチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。歴史ドラマおすすめ第1作目は君子名。歴史ドラマファンにとって長江庵のドラマ化はまさに夢の実現と言えるでしょう。ベストセラー小説を原作に最高のイケメン俳優たちが集結し、時代劇ミステリーが鮮やかに書かれています。主演の神保蘭と孫ウェイロンの共演はこのドラマの魅力を何倍にも引き上げており、彼らが織りなすブロマンスは歴史ドラマの新たな境地を切り開いています。神保蘭が演じるランチュエは涼やかな美貌と冷静な頭脳を持ちながらも、父の汚名を注ぐために無謀な計画を練る青年です。一方、孫ウェイロン演じるチャンビンは貧乏書生でありながらも天才的な頭脳と推理力を持ち、不思議な術で事件の謎を解き明かしていきます。二人の性格や背景は対照的でありながら運命的に出会い、互いの存在を意識しながら物語が進行します。架空の国を舞台にしながらも当代を彷彿とさせる時代設定が本作にリアルな歴史の重みを与えています。さらに緻密に作り込まれた映像美とミステリアスな雰囲気が見る者を一瞬でその世界に引き込みます。宮廷内で繰り広げられる謀略や次々と起こる猟奇的な事件が一つの大きな陰謀へと収束していくようは、まさに歴史ミステリーファンにはたまらない展開です。特に注目すべきはランチュエとチャンビへの関係性です。はじめは対立する2人が次第に信頼を築き、共に困難に立ち向かう姿は単なる友情を超えた深い絆を感じさせます。また彼らを取り巻くワンエンやチェンチョウといったキャラクターたちもそれぞれの魅力を存分に発揮し、物語に奥行きを加えています。さらに本作には女性キャラクターも重要な役割を果たしています。特に皇太后李氏の存在感は圧倒的で、彼女の一言が物語の展開を大きく左右する場面も少なくありません。男たちの絆を試すような彼女の振る舞いがドラマをより一層スリリングなものにしています。このドラマは単なる歴史劇やミステリーを超えた中毒性のあるエンターテインメント作品です。美しき男たちの友情や共闘、そして緊迫感あふれる謎解きが織りなすストーリーに目が離せなくなることでしょう。ぜひお楽しみください。歴史ドラマおすすめ第2作目は代理寺日誌謎特証系には秘密がある、新たな歴史ミステリーが登場しました。人気漫画代理寺日誌を原作としたドラマがついに林有志主演で実写化されました。この作品は唐の時代を舞台に、半人半猫の代理寺少卿李斌が個性豊かな仲間たちと共に難事件を解決していくという斬新で魅力的なストーリーが書かれています。主演の林有志が演じる李斌は父を謎の刺客に殺され、自身も命を狙われるという過去を持つキャラクターです。絶体絶命の危機から目覚めた彼は半人半猫の姿となり、3年後に再び信徒に戻ってきます。李持ち張斌、彼を相棒として様々な事件を解決していくことになります。この2人の友情と信頼が物語の核となり、視聴者をぐいぐいと引き込んでいきます。さらに明鏡堂を率いる李斌は一見頼りない新人たちと共に信徒を揺るがす妖病事件の真相に迫ります。この明鏡堂のメンバーたちは撮影現場でも仲が良く、彼らのチームワークはまさに息がぴったり。その雰囲気がドラマにも反映されており、見る者に温かい感動を与えます。またエンディング曲では彼ら6人が歌う軽快なナンバーが流れ、現代のオフィスで踊る MV も話題を呼んでいます。代理寺日誌の魅力は時代劇とサスペンス、コメディの絶妙なバランスにあります。唐の武則天の時代という歴史的背景を持ちながら、半人半猫の名探偵が活躍するというユニークな設定が従来の時代劇ファンだけでなく
ミステリー好きの方にも強く訴えかける作品となっています。本作は愛知で総合ランキング1位を獲得し、8000の大台を超える熱度を記録するなど、その人気は絶大です。リビンガ事件の謎を解き明かし、父の死の真相に迫る過程は見る者を引き込まずにはおきません。そして彼を取り巻くキャラクターたちの個性も際立ち、どのシーンも見逃せません。当の時代の神秘的な世界観とリン・ユー・シーの演技力が光る本作。歴史ドラマファンならば、その美しい映像美と緻密に書かれたストーリーに心を奪われること間違いなしです。ぜひお楽しみください。歴史ドラマおすすめ第3作目は、虎大陸7つの光と武魂の謎。中国全土、いやアジア全域で大ブレイクした虎大陸7つの光と武魂の謎。主演を務めるのは、今や押しも押されもせぬ大スター、シャオジャン。彼の演技が再び歴史ドラマの世界で私たちを魅了するのは間違いありません。シャオジャンといえば、BL 武侠小説をドラマ化した陳情令で一躍有名になり、アジア中でその名を轟かせました。彼の端正なルックスと演技力はもちろん、多くの人々を魅了する力があり、その人気は俳優ランキングでも常にトップを走り続けています。そんな彼が主演を務める本作は、ファンタジーと歴史が交錯する壮大な物語で、タンジア・サンシャオによる同名小説が原作となっています。虎大陸は、鍛冶職人の父と共に暮らす主人公、タンさんが、秘伝書源天保録の修練に励む中、根獣や根子といった不思議な存在と出会い、次第に自らの運命を切り開いていく物語です。タンさんは、武魂殿のスー・ユンタオとの出会いを通じて、自分の持つ力に目覚め、魂師としての道を歩み始めます。この冒険の中で彼は多くの仲間と出会い、時には敵対する者と対峙しながら成長していくのです。そして物語を彩るのは、台湾や香港のエンタメ界から集結した豪華なキャスト陣。彼らの演技が物語にさらなる深みを与え、視聴者を物語の世界へと引き込んでいきます。この作品の魅力は、単なるファンタジーに止まらず、深い歴史背景を持つ世界観にあります。タンジア・サンシャオが12年にわたって執筆し続け、ギネス世界記録をも持つ伝説的な物語が、ついに映像として蘇る瞬間を私たちは目の当たりにしているのです。壮大な世界観と緻密に描かれたキャラクターたちが織りなすこのドラマは、歴史ドラマファンにとって見逃すことのできない一作です。シャオジャンが演じるタンさんの成長と冒険を描いた虎大陸7つの光と武魂の謎は、ファンタジーと歴史が見事に融合した心に残る物語です。ぜひお楽しみください。歴史ドラマおすすめ第4作目は、民ゆえ王朝を照らす月。歴史ドラマファンには心躍る作品です。民ゆえ王朝を照らす月は、中国史上初の女性政治家として名を馳せた先太后。民ゆえの波乱に満ちた生涯を書いた壮大な歴史絵巻です。このドラマは2016年の中国で視聴率1位を獲得し、上海テレビ祭マグノリア賞で3冠、中国版エミー賞で2部門を制するなど、その名声は世界中に広がりました。民ゆえは王の血を引きながらも諸子として生まれ、厳しい高級で生き抜いていくことを余儀なくされました。日本の大奥よりも過酷と言われるこの宮廷は、嫉妬や陰謀が渦巻く戦場です。王の寵愛をめぐって日夜繰り広げられる女同士の熾烈な戦い、その裏に隠された嘘と欺瞞、これらすべてが、視覚的にも精神的にも私たちを圧倒します。この物語の魅力は、何と言っても民ゆえの生き様にあります。彼女は逆境に屈することなく、聡明さと勇気、そして揺るぎない信念を持って最高権力の座へと上り詰めていきます。その過程で彼女が見せる強さと決意には、歴史を超えて共感を覚えることでしょう。そして初恋の恋人や王からの寵愛、我が子に注ぐ母性愛といった女性ならではの繊細な感情も丁寧に描写され、見る者の心を深く揺さぶります。またこのドラマはセットや衣装の美しさでも特筆すべきものがあります。
何千着もの華麗な衣装や極上の装飾品が壮麗な宮廷の世界を鮮やかに再現しています。美しさと力強さが共存する民ゆえの姿を引き立てるこれらの要素はまさに歴史ドラマファンの心をつかんで離しません。歴史ドラマファンにとって民ゆえ王朝を照らす月は見逃すことのできない一作です。数千年の時を超えて現代にも通じる愛とサクセスの物語がこれほどまでに美しく書かれた作品は稀有です。ぜひこの壮大な歴史ドラマをお楽しみください。歴史ドラマおすすめ第5作目は牢屋坊牢屋坊麒麟の祭祀風雲起こす。歴史ドラマファンにはたまらない胸を打つ壮大な物語。牢屋坊麒麟の祭祀風雲起こすは南北朝時代を背景にした架空の国ハリを舞台に、権謀術数が渦巻く宮廷ドラマです。この作品は単なる権力争いを書いたドラマではなく、深い友情、切ない愛、そして復讐の物語が交錯する壮大な歴史絵巻です。物語の中心となるのは赤穂村軍の生き残りであり黄砂名の宗主である伊長祖です。彼は12年前に謀反の罪で壊滅させられた軍の復讐を果たすため名を蘇鉄と変え都に潜入します。その背後には失われた名誉を取り戻すための冷徹な計画があり、彼は巧みに皇太子派と誉れ王派を操りながら復讐の刃を研ぎ澄ませていきます。馬伊長祖のキャラクターは強靭な意志と知略を備えた魅力的な人物であり、彼の複雑な感情が物語に深みを与えています。彼はかつての許嫁である牧芸王牧芸王への思いを胸に秘めながらも復讐のためにその感情を抑え込まざるを得ません。その痛みは彼の冷静な計算と対照的に書かれ見る者の心を揺さぶります。また牢屋坊は単なる復讐劇ではなく理想の君主を擁立するという高潔な目的も持っています。馬伊長祖が乱した第七王子西洋は真の君主の器量を持ち、彼の成長とともに物語はクライマックスへと突き進んでいきます。西洋の誠実さと正義感は馬伊長祖が抱く復讐のグラさを和らげ物語に希望と光をもたらします。さらにこのドラマは豪華なセットや衣装、そして緻密に作り込まれた世界観が視覚的にも楽しめる作品です。宮廷の壮麗さと権力争いの冷酷さが見事に書かれ、まるで自分自身がその時代に生きているかのような感覚を味わえます。牢屋坊は歴史ドラマファンにとって必見の一作であり、その複雑なストーリーと深い感情表現に引き込まれること間違いありません。数々の賞を受賞し多くのファンを魅了したこの作品をぜひお楽しみください。歴史ドラマおすすめ第6作目は風紀洛陽信徒にかける青き炎。風紀洛陽信徒にかける青き炎は歴史ドラマファンには耐えられない緻密に編み上げられた物語が繰り広げられる壮大な作品です。時は武則天が唐に代わり建立した王朝武州、舞台はその中心地である洛陽。この歴史的背景を持つ物語は単なるアクションやミステリーにとどまらず、登場人物たちの深い内面と複雑な人間関係が絡み合い、見る者を一気に引き込んでいきます。物語の中心に立つのは高平職という男。棺桶の中で寝起きする彼は過去の痛ましい出来事にとらわれ復讐を誓いながら生きています。彼が住む貧民街不良井での生活は彼の荒れ果てた心情を象徴しているようです。弟分たちを失った彼の悲しみと怒りが物語の序盤から緊張感を漂わせ、彼の生き様に共感せずにはいられません。一方でもう一人の主人公であるは工部尚書の家に生まれ何不自由なく育ってきた青年です。洛陽切手の食通としての名声を持つ彼が突如として父親を失い、未知の陰謀に巻き込まれていくようはまさに運命の波に翻弄される若者そのものです。彼が探偵さながらに真相を追求する姿勢は見る者の期待を裏切らず物語の緊張感をさらに高めます。そして内家の武士月、彼女は皇帝の命を受けて公平職を追い詰める役割を担いますが、
次第に公平色の人間性に触れ、特別な感情を抱くようになります。彼女の葛藤と成長が物語に深みを与え、単なる追跡劇を超えたドラマ性が広がっていきます。洛陽の街に渦巻く陰謀と不穏な空気の中で次々と起こる不可解な事件。公平色、百里光輝、武士月という異なる背景を持つ3人がそれぞれの目的を胸に秘め、真相を求めて奮闘する姿は見る者を引き込み、息をつく暇も与えません。そして彼らの探求の果てに待ち受ける真実は、歴史の闇に潜む意外な因縁と壮大な陰謀を明らかにしていきます。この作品は歴史ドラマに求められる全ての要素が詰まった傑作です。豪華なセットや衣装、リアルに再現された洛陽の街並みが視覚的にも楽しめるのはもちろん、物語の緻密な構成とキャラクターの深みが歴史ドラマファンを満足させること間違いありません。風紀洛陽信徒にかける青き炎、ぜひお楽しみください。歴史ドラマおすすめ第7作目は、陸専門、明朝を舞台にした壮大な歴史ドラマ陸専門が、歴史ドラマファンにとって耐えられない魅力を放っています。重病により昏睡状態に陥った皇帝カレオをめぐる権力闘争、そして都を震撼させる連続殺人事件、この複雑に絡み合う要素が見る者を一気に物語の渦中へと引き込みます。物語の中心となるのは名高い捜査部隊陸専門の長官秦士牧。彼の鋭い洞察力と果敢な行動力が物語の推進力となっています。都に起こった連続殺人事件は単なる犯罪にとどまらず、朝廷内の権力闘争と深く結びついていることが徐々に明らかになっていきます。しかもその犠牲者は全て大官宦官であり、事件の背後には皇宮や皇帝の側近が絡んでいる可能性が濃厚です。特に注目すべきは皇帝の弟である西王が疑惑の渦中に立たされる場面です。西王が皇帝の後継者となる可能性が浮上する中で、彼を陥れようとする者たちの陰謀が次々と明らかになります。西王は無実の罪を着せられ、わずか7日以内に自らの潔白を証明しなければならないという苛烈な試練に直面します。この緊迫感はまさに時代劇ならではのスリルであり、視聴者を手に汗握らせる展開です。またこのドラマの魅力の一つとして皇宮の存在が挙げられます。皇宮は表向きは華やかで美しい場所ですが、その裏側には権力争いが渦巻き、妬みや嫉妬が交錯する陰湿な世界が広がっています。秦士牧が追い詰める黒幕の存在はこの皇宮の権力構造に深く関わっており、物語が進むごとにその全貌が徐々に明かされていきます。陸専門は丹薬の服用によって昏睡状態に陥った皇帝の物語と都を震撼させる連続殺人事件を軸に、朝廷の権力闘争を描き出します。歴史的背景に忠実でありながら、サスペンスやミステリーの要素もふんだんに取り入れているため、歴史ドラマファンのみならずミステリー愛好家にも満足できる内容となっています。陰謀が渦巻く朝廷と真相を追い求める登場人物たちの葛藤が織りなすドラマティックな展開は最後まで目が離せません。ぜひお楽しみください。歴史ドラマおすすめ第8作目は、花鳥秋月夜路をかける愛の音色。花鳥秋月夜路をかける愛の音色は、東大へとタイムスリップした琵琶奏者が異なる時代と心の葛藤を通じて愛と成長を描く、まさに歴史ドラマファン必見の作品です。このドラマは単なるタイムスリップものにとどまらず、感情豊かで緻密なストーリーが展開されるため多くの魅力があります。物語は現代の人気琵琶奏者リーサー・サバオ・シャンエンが不思議な声に導かれて東大にタイムスリップするところから始まります。彼女は突如として商人の妻リールーニアンとして生活を始めることになりますが、驚くべきことにリールーニアンもまた琵琶奏者であり、サーサが愛用していた琵琶と同じものを持っていることが判明します。この琵琶が彼女をこの時代に呼び寄せたキーであることを察したサーサーは、
リー・ルーニアンの願いを叶えることで現代に戻れるのではないかと考えます。ドラマの中で笹が演じるヒロインは作詞としての知恵と魅力を持ち合わせたキャラクターです。彼女は複数の恋人を手玉に取り、人の心を読む能力にも長けており、その策略を駆使して物語を進めます。こうした彼女の姿は古代中国の豪華絢爛な背景と相まって見る者を圧倒します。サーサーを演じるバオシャンエンはその演技力が高く評価され、釜山国際映画祭で新人女優賞を受賞するなど彼女の表現力が光ります。また物語に深みを加えるのがウーチョン主演が演じるイケメンの楽団副長官です。彼は一見柔和な笑顔で女性に優しい一方、心には崇高な野望を抱いています。ルー・ジン・ニエンとサーサーの関係が壮絶なバトルから甘々なラブストーリーへと変化していく様子はドラマの中で最も見逃せない部分です。彼のキャラクターは物語にシリアスな深みを加え、単なるラブストーリーを超えた感動を提供しています。当代の美しい風景、豪華な衣装、そして緻密な歴史背景の中で繰り広げられる愛と冒険の物語は歴史ドラマファンにとって見逃せない要素が詰まっています。特にタイムスリップというファンタジー要素と真剣な恋愛模様が絶妙に絡み合い、見る者の心をつかんで離さないでしょう。ぜひお楽しみください。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルは国内や海外のドラマや映画などについて紹介する動画をアップする予定です。もし面白かったらチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。